エチュードハウスとマルハワンちゃんとのコラボレーション、かわいいマルダンの皆さんのためのコレクションで、本日ご紹介するアイテムは、オーバーグロイティントです。澄んだツヤを超えた際ツヤのプルプルハイグロッシーティントなんです。全諸種類で、マルピョンピーチ、ウルピンク、オロジトスン、ハニサツマルがあります。カラーは18号から21号まであり、カラー比較は固定コメントのリンクからご確認いただけます。マルピョンピーチ、ハピーチコーラルカラー、ウルピンク、ハディープピンク、オロジトスン、は柔らかいピンク、歯にさつまるハモーブカラーになっています。乾かないオアシスグローを叶えるグローライジングが特徴で、ゆらゆら揺れる可愛い丸のキーホルダーをつけることもできて、持ち歩くだけでもキュンとする可愛さ。キーホルダーの付け方やその他のコラボアイテムについても固定コメントのリンクからチェックしてみてくださいね。